ってたっていう方が正解なのかな。あれ的に。お、ますます日本人っぽくなったね。そういうことだから、さ、せつな、私以外の人は好きだよな。ホワイトアルバム2、幸せの向こう側、2012年アクアプラス。どうもアラヤンです。さあ今回も千秋トゥルーエンドに進めていきたいと思いますよ。とりあえず見たことあるシーンは飛ばしていくぞ。選択肢がやってきましたね。小春を家まで送るかどうかって話。ここは送るんだったよな。駅まで送るよ。刹那と合流して公園で揉めるシーンかな。千秋のシーンだぞ。最後にこれは個人的にも聞きたかったんですけど、次回公演の予定は？もちろん主演女優は今度も瀬之内晃さんですよね。一応2月を予定してまして、現代が舞台のラブストーリーになる予定です。へー、ラブストーリーですか。今までのワトスの方向性とは違いますね。女優と言いつつ今まで全然女やってなかった瀬之内がとうとう女ってものを真正面から演じます。どういう作品になるか全く想像がつきません。そういうこと言っちゃうんですか。瀬之内さんすごく綺麗じゃないですか。私毎回見に行くくらいファンですよ。いやでもあいつマジで女じゃないですから。それどころか初日前なんか人間ですらなくなるし。またすごいこと言いますね。それだけ役に没頭してるって意味ですか。役作りに関しては本当鬼です。時々のめり込みすぎてしばらく現実に戻ってこなくなるくらいに。それはなんというか、次の舞台がまた楽しみですね。ええ、期待してもらっていいと思います。また団員一同全力で頑張りますから、ぜひ見に来てください。今日は劇団ワトスの上原代表に来てもらいました。上原さん、ありがとうございました。どうもでした。はい、ではここで一曲。この劇団ワトスと瀬之内晃っていう人が千秋と何か関係あるのかな。ラブストーリーって話が出てきたらやっぱりこれですよね。届かない恋を BGM に春樹の回想シーンか。だって私父親の顔も名前も知らないし。お、まあやっと休暇終わりか、いいね。これはさっきの劇団ワトスの代表じゃないのか。上原って書いてんぞ。あれ、今さっきまでこれに出てなかった。録音だよ、撮ったのは先週。そもそも姫がブッチしたから急に俺が出ることになったんだぞ、あれ。ふん、社長も大変だね。脚本と演出だけでなく営業に広報まで頑張ってチケットを売りさばいてきてね。ちょっと待て、ってことは女優の瀬之内晃ってのは千秋のことか。それに加えて座長の言うこと全然聞かない、信じられないくらいわがままな主演女優もいるしな。やっぱりそんな感じですね。わがままついでに悪いんだけどさ、年内くらいまではまだ顔出せないんだ。いつまで俺たちをほっぽり出しとく気だ。うちはお前がいないと動きようがないんだぞ。もうちょい、もうちょいだよ。春樹に近づいてるのは役作りの一環ってことか。今度こそ信じていいんだろうな。最高のパートナーを見つけたんだ。しばらく離れられない。やっぱりそんなこと言ってましたね。やっぱりピアノが好きだ。千秋が春樹に近づいてるのは今度の主演の舞台の
役作りのためってことなのかな。女性の演技をするための稽古相手、パートナーって言ってましたからね。さあ、マリさんとの会話の選択肢は終わったことですで先に進めましょう。もう、ハルキさ、月曜ゼミに来なかったよね。私ずっと待ってたのに。泉は火曜ゼミに来なかったな。俺ずっと待ってたのに。千秋と春樹が大学で顔を合わすのが久しぶりな感じがしますよね。2日も待ちぼうけなんて切ないじゃん。先輩たちに春樹の女やってるみたいに思われてもそっちに迷惑がかかるだろうしさ。そうだな、月曜にサボったのは俺が悪かった。確かにそのことは謝る。ま、お互いすれ違いを重ねてもこうしてやっと水曜に巡り会えたんだから、めでたしめでたしと。で、月曜のこと先輩たちに聞いて回ったけど、お前、俺が来てないこと電話で確認しただけで実際には顔出さなかったんだってな。抜かりなく外堀を埋めてますね。もう、今週ゼミに来たのは今日が初めてだというのが全員の統一見解だ。何か申し開きは？電話かけただけでも乙女っぽくない？お前、本当は水曜しか来ないつもりだろ。そうなんだろ？春樹、粘着だよ。水曜日、俺と泉の勉強会もとうとう3回目を迎え、そろそろ夕飯のレパートリーがつきつつある。1回目がカレー、2回目がカレーだったから3回目は思い切って激辛カレーにしようかと悩む昨今だ。こいつなら大喜びでおかわりしそうなのがネタとしては面白みに欠けるけどな。レポートはあと2回くらいで終わりそうだから進級はなんとかなりそうだけど、泉、お前4年になったらどうするつもりなんだよ。なんて、泉に関しては数時間先の未来よりも1年後の未来の方がよっぽど心配だったりする。ここら辺はノーマルルートと同じ感じですね。他の連中はもうとっくに卒論のネタ探しとかやってるのに。なんだよ。けどそんな俺の真摯な心配をよそに、泉の方は何を考えてるかわからないボケっとした表情で俺の顔を見つめていた。ハルキさ、思ったよりもほんの少し元気だね。刹那とえらいことになった後ですからね。国分にいるやつが嘆かわしい言葉の使い方するな。俺はいつもこんなもんだ。もうちょっとへこんでるかと思ったんだけどね。意味がわからん。そんな2日前、いや、昨夜までの俺を持ち出されてもこいつの言いたいことなんか理解できるはずもない。結構しぶといね。もうちょっと弱み見せてくれてもいいのにさ。刹那のパーティーのことを千秋は知ってますからね。一緒にいたしな。今度は何を言ったのかすらわからん。人と話すときはちゃんと聞こえるように喋れ。あ、それと人と話すときはそうやって目をそらすな。どうした？カツ。泉が目をそらした方向に俺も目を向けると、そこは見慣れた大学の正門で。杉浦。ん？正門のところに人待ち顔の最近見慣れてしまった少女。舞台の上に立っているのはこの間ここで遭遇した時と全く同じキャストたち。けれどこの間ここで遭遇した時と少し違う展開が待っていた。刹那のことを一緒に探し回ったのは確か小春だったからね。あ、来るよ。どうする？また追い払う？いや、いいよ。もういろいろとバレてるから。ん？俺の姿を見つけた杉浦小春は隣に泉がいるにもかかわらずそちらには目もくれずに俺に近づく。ついでに言えばここが大学正門前だということにも目もくれてなかった。こんにちは、北原先輩。土曜はお疲れ様でした。あの後大丈夫だったか？ちゃんと駅からタクシー拾っただろうな。ん？
刹那を見つけた後、杉浦はいつの間にか姿を消していた。だから実は終電に乗れたか確認できてなかった。ご心配なく、きちんと無事に何事もなく帰宅しました。そっか、ならいい。まあタクシー代はすごいことになりましたけどね。けれどこうして目の前に無事な姿を見せてくれたことで、とりあえずあの日の心配事がまた一つ片付いた。ねえ、ちょっと。千秋からしたら意味がわからんシーンだよな。すいませんが先輩、少し二人きりで話したいことがあるんですが。うおーい。のはいいんだけど、なんだか今日新たな心配事が生まれそうな気配もしないでも。時間は取らせません。ほんの5分でいいです。ああ。杉浦はあくまで俺の方を睨みつける。それは俺に非友好的な態度をとっているというより、泉を意図的に避けてると言った方が正しい態度のようで、まあわからなくもないけど、本気で信じてたからなこいつのザレ言。その泉、悪いけど私捨てて付属の子に走るんだね。春樹ってやっぱり色男で、年下殺しで犯罪者で。やっぱりそっち路線に行こうとするんだなもう二度とレポートなんて見てやんねえ。とっとと帰れ後輩冗談冗談だって。コンビニで時間潰してくるから迎えに来てね。それじゃどうぞごゆっくり。見たか、あれが前君が疑ってた俺の彼女の正体だ。本当はすごく面白い人だったんですね。あまりそばにいてほしいタイプじゃありませんが。むちゃくちゃ言われてんな。まあ俺よりガチガチな彼女にとっては、あの嘘つきでいい加減なチャランポランとは相性悪いだろうな。で、喫茶店にでも行くか。ここで立ち話ってのもなんだし。ここからは小春シーンだからちょっと飛ばしますか。ねえ。ん？さっきの子、いつの間に仲良くなったの？小春が刹那とのことを心配してやってきたシーンでしたね。で、千秋のレポート作成の時間。まあ、ひょんなことからっていうか。じゃあね。竹谷が急遽春樹の部屋に来ることになって、千秋が空気読んで帰ろうとしてるところだよな。別に断ったのに。今の春樹にとっては断らない方がいいかなって。泉、結局泉は出来たての激辛カレーに一口も手をつけることなく、信じられないことに腹ペコで帰宅しようとしていた。また今週のどっかで来るわ。来週から冬休み入っちゃうから、その前ね。そうか。うん、よろしくつまり竹谷や伊代が俺のことを心配してここに押しかけようとしたように、泉が今この場所を去ろうとするのも結局あいつらとまるで同じ理由なんじゃないかって。なあ泉、あんたの周りって面白いね春樹。え？あんたって誰にでも面倒見がよくってさ、一生懸命で頑張ってるんだけど、いつも与えてばかりで損してるって思ってた。そりゃお前はそう思うだろうな。何しろ搾取する側の筆頭だし。ところが実は全然そうじゃないんだね。いろんな人が、男も女も春樹に与えようとする。ほんと面白い。お前が一番面白いわ俺の周囲では。ほんと面白い、ワクワクする。あんたたちの関係、単純で複雑ですごく勉強になるよ。このセリフは演技の勉強になるって千秋は言いたかったんですね。え、なんだって？春樹のことやっぱ好きだなって。今の秘密だからね。特にあんたには、あんたにだけ言うんだからね。ふざけてるよなお前
やっぱ俺のことバカにしてるだろ。いや本当だよ、面倒見のいいやつって好きだよ。瞬間、泉の表情が一変したように俺には見えた。私って実はかなりの甘えん坊なんだ。これって千秋と刹那が二人で飲んでた時に刹那が言ってたセリフだよな。千秋は演技に入ってるってことなのかな。刹那を演じてるってことか。泉、だから頼れる人に焦がれる、恋焦がれてもっとわがまま言いたくなる。おい、そんな私のわがままを一生懸命頑張って叶えてくれる人が好き、大好き。泉の温かな両手が俺の方を両側から挟み込む。完全に刹那のセリフまんまだよな。口うるさいんだけど、ぶつくさ文句は言うんだけど、それでも絶対に見捨てたりしない。その瞳に映る黒は真剣な光をたたえてて、その奥に映る俺のかなり滑稽なうろたえた表情までもしっかりとあぶり出す。誰にでも平等に優しくて、けれど私にはほんの少しひいきしてくれたりすると最高かな。やめろ、冗談は。冗談だって思う？なんだか泉と話してる気がしない。こいつは、泉千秋ってやつは、こんな深くて黒くて静かな劇場を抱え込む、そんな種類の女なんかじゃないはずで、逆にそういう女と対極にいるからこそ、俺のそばにいても苦しさを感じない稀有な友人で、なのにこれは、こんなのは、俺の知っている泉じゃなくて、けれど俺の知っている、刹那そっくりって言いたかったんだよな。冗談だけどね。だよな。やっぱり根に持ってたんだな、カレー食えなかったこと。すいません。いえ、こちらこそ。かなり高めのストライクゾーンだったね、あんたの。いや、そうでなく、いや、絶好球ってのはそうなんだけど、どこかで見たような。うちの大学の子でしょ、この辺りに住んでる学生なんて。竹谷が春樹と一緒にいた女の子のことを忘れるなんて珍しいよね。それだけ。竹谷と伊代が励ましに来てくれた回はすっ飛ばそうか。今日はもう帰れ。さあ、ってことでこれはレポートの作成の続きをやりに来たところですよね。今週また来るって言ってましたからね。で、ある程度レポートがちゃんと完成してるのを見て、止まっていこうとする泉を春樹が帰らせようとしてるところ。ね、はっきり言わないと。打ち上げもうすぐ終電だ。今から飲んでたらまた帰れなくなるぞ。いいのに帰らなくたって。俺が良くない、帰ってくれないと。この前は止めてくれたじゃん。この前は午前1時、今は午後11時半。まだ終電があるってことね。疲れちゃったんだもん、もう一歩も動けないんだもん。お前今コンビニに行く気満々だったよな。動けないんだもん。そこで調整するな、帰れ。歩数で調整ね。なんで、どうして急にそんなに冷たくなっちゃったの、春樹。泉のご両親に申し訳が。そんなこと言っちゃったら、先週だってとっくに申し訳立たないよ。それは、って何もしてないだろ。ということは、今日は先週とは違って
私の親に申し訳立たないことしちゃうつもり？そういう意味じゃねえない、それはない、絶対にない。もう一つ釈然としないことができちゃったけど、今は本筋を進めるね。ねえ、ならどうしてダメなわけ？だから。左手が携帯に触れる、刹那とのことがあるからですよね。受信簿に眠る最新のメール十数件に並ぶアドレスが頭をよぎる。打ち上げだったらさ、週明けのゼミの最終日にしないか？そん時ならおごるから。けどそんなこと言えない。本当の理由なんか話せるわけがない。おぎそゆきな、ああそんな感じの名前の子だって。俺はあの時フォローは必要ないって言ったんだから。泉の関与を断ることで泉の責任を認めなかったんだから。大学とかうちとか泊まり歩いてないでさ、ちゃんと帰れよ。親だって心配してるだろ。親とあんまり仲良くないって話をするところだったかな。だからもし今俺が泉を止めようとしない理由を言ってしまったら、先週に遡って泉の責任を蒸し返してしまうことになり、あの1週間のこと、あのすれ違いのこと、そして今の仲直り仕掛けの状態のこと、泉の一挙手一投足が今の俺にとてつもなく大きな影響を与えてるって認めてしまうことになるんだから。駅まで送る、だから一緒に出よう、うん、泉、ほら。泉が肩から落とした上着を拾い上げ、もう一度かけ直す。その肩はがっくりと垂れたままピクリとも動かず、俺が言ったことを1割も納得してないことを如実に伺わせていた。親なんて心配してるわけないって。どうせこっちのすることになんか興味ないんだからさ。え？俺の問いかけに対する答えにちょっとしたタイムラグがあったせいで少しだけ反応が遅れた。興味ある？いやあるんだ。私が家に帰りたがらない理由、春樹的に気になっちゃってるんだ。またこいつは。ふてくされているふりをしながら、いつの間にか上目遣いで俺の瞳の揺らぎを覗き込んでいやがる。そう、私幼い頃から母親に虐待されててさ、背中なんかあざだらけで。見てみる？いや、それが嘘だってことは確信してる。理由は言わないけど、この前人の目の前で上全部脱ぎやがったし、あの真っ白で綺麗な背中をそうそう簡単に忘れられるわけが。じゃあ義理の父親に性的虐待を？もし本当だったら今からお前の家に怒鳴り込むけどいいんだな？本当にやりそうだもんね。いや私のこれからの生活のことも考えてくれないと。春樹が一生面倒見てくれるってならいいけどさ。今のがもし完全に事実だと証明されたら、いろいろな方法で全面的に援助は惜しまない。慰謝料の交渉とか奨学金とか、あとそれが世間に知れてしまった時、誹謗中傷から守るために手を打ったりとか、泉に新しい傷を作らずに今抱えている傷をこれ以上広げない方法を一生懸命考えてみせる。何しろ。ごめん、今のも嘘だろうね。俺じゃなくて本当に虐待で苦しんでる人たちに謝れ。心の中でいいから。とてもオッズの低い賭けだったから。やだな、もうどこまで私のこと分かっちゃってんのよ春樹。もうなんての惚れた弱みっていうか。さあ帰ろうな。駅までなら話の続きも聞いてやるから。にしても泉のやつ、ちょっと家が遠いくらいでどこまで面倒くさがりや。まあ当たり前といえば当たり前なんだけどね。うち義理どころか実の父親もいないし。え、へえ。母親と二人暮らしなんだけどね。これが結構仲悪くて。へえ。だから基本家じゃ寝ないんだ。
大学とかネットカフェとか春樹の部屋とか。最後のさも一般的なことのように言うのはやめてくれ。一度だけだろ。家には着替えを取りに戻るくらい。帰っても1時間もいることないな。下手に母親が帰ってきたらすぐ喧嘩になるし。この辺も本当のことみたいに言ってますけど、どこまでが演技なんだろうな。でも洗濯してくれてるんだろ。ハウスキーパーさんがね、火曜と木曜に来るからその日が狙い目なんだ。なんだよ。さて今度はどんな風に論破してくれるのかな。なんて大してひどくもない珍しくもない、どっかで聞いたような話なんだよ。とは言っても実際のところこれで話終わりなんだよね。脚色できないと途端につまんなくなるな。春樹の家庭環境にすごくよく似てるんだよな。いや、どっかで聞いた話よりもほんのちょっとだけ諦められないからこそ余計にモヤモヤする話なんだよ。またしても左手が携帯に触れる。あまり遅くまで待つなって前のメールに書いてしまった以上、レポートの顛末は日付が変わる前に伝えないと。いや、そんな脅迫観念からじゃない。ただ俺が言葉を伝えたいだけ。彼女との会話を、つながりを求めているだけ。泉、ん？だけどさ、目の前でたった今聞いてしまった真実とも事実とも誤解とも嘘ともつかないこいつのほんのちょっとした愚痴だって。お前やっぱさ。でもそれを聞いてしまったらきっと終電も終わってしまう。それにきっともう帰れなんて言えなくなる。なら俺は、おーっと来ました選択肢。ここはでも千秋ルートに行くためだからね。選択肢は決まってるんだよな。もうちょっと話すかで行きましょう。現在午後11時55分、進捗はだいたい 80% くらいかな。刹那へのメールですね。この辺はちょっと飛ばしていこうか。ごめん、刹那。人間、嘘を重ねる時ほど饒舌になるって、時が過ぎても変わることのない真実だ。仲直りの取っかかりのためのメール交換で、こうしてまた刹那を裏切るなんて。やっぱり俺、刹那のそばにいちゃいけない。今回のラブラブメッセージはっと。うわっ、ああこら見せなさいって、春樹の恥ずかしいメール。恥ずかしいって分かってんなら覗くな。俺の目の前の白いバスタオルの隙間からたわわの何かが覗いてる。まあ隠しちゃダメだってば。お前は隠せよ泉。確かに。なんて俺の後悔や葛藤をこの女はいつもいつも台無しにしてくれやがる。あー気持ちよかった。春樹も早く入っておいでよ。乾杯は出るまで待っててあげるからさ。いいよ、勝手に始めてろ。俺は飲まないから。なんで？せっかく長きにわたる戦いに終止符が打たれたのに、春樹ってばもう次の戦いに思いを馳せてるわけ？もうちょっと話すとは約束したが、飲みながらなんて一言も言ってない。男と女が夜中に二人きりでお酒も飲まなかったらやること一つしかなくない？ああ、会話だよな。覗くなよ。流すなあ春樹。でもさ、さっきの泉はほんの少し、そうほんの少しだけだけど追い返したらいけないような気がしたんだよ。3年前なんだよね。ちょうど大学に受かった頃。そっか。大学進学直前の両親の離婚。まあ、
さすがにその頃になるとさ、強がり抜きで私も子供じゃなかったし。別に珍しくもないし、それほど大げさなことでもない、世の中に転がりまくってるありふれたイベント。どうでもよくはなかったけど、絶対に嫌だとか私を捨てるんだとか、そこまで思い込めるほどでもなくてさ。それがいいことか悪いことかわからないけど、世の中はそれでも回り、子供はそれでも育つ。実際今でも父さんとはそこそこうまくやってる。月1くらいで会ってご飯食べるくらいだけど。泉は今は母親と2人で暮らしてるって言ってたけど、私の親権を手に入れた方とはなんだかだんだん歯車が噛み合わなくなっちゃってきてさ。けれど父親が父さんなのに比べ、母親に対する指示語の方がいろいろとねじくれる。親同士がさ、私の目の前で顔を合わせるたびきっつい喧嘩をしてた時は、そりゃ嫌な気分だったけど、こっち側に同情もしてた。不倫とか会社のことどうだとかって話も、父さんがあまり帰ってきてなかったせいで普通に信じられちゃったんだよね。そっか。それがさ、離婚した後自分の旦那とやり合ってた分のエネルギーが全部こっちに来てみたらさ、うざいの。これがほんと際限なくうざいの。もう話なんか聞いてらんないの。泉、コンパで遅くなったら1時間問い詰められて、男の子から電話がかかってきたらどういう関係か一から説明させられて、そして泉の口からこぼれる母親に関するエピソードが次々とねじれていく。別に過保護だった歴史もないのに、こっちに隙があると危機として噛みついてくる。多分向こうはそんなこと思ってないんだろうけど、こうもしつこいとこっちはそう感じちゃうんだよね。ねじれた思いに男性は働かず、次から次へと新たなねじれを誘発し、元の形をわからなくさせていく。で、離婚の時のこと考えちゃうんだよね。そりゃ父さんも出ていくわって。最後に勝手に不干渉を決めた娘と、そんな娘を嘆くだけで何もできない母親という、よくある親子の出来上がり。カズさんところかな。うちとは正反対だ。なんといういたしかゆし。ハルキんとこは親と仲いいんだ。いいかどうかわからないな。何しろこの1年会話した記憶がない。実家は遠いの？あれ？でもハルキって付属。こっから2駅歩いたって行ける距離だな。あんたなんで一人暮らししてんの？部屋借りられるくらいは稼いでるから。そういう意味で聞いてるんじゃなくて、お前はさ、もし十分稼ぎがあっても今の生活続けるつもりなのか？そういうことね。だから北条大夫に受かろうが、テストでトップを取ろうが、親から褒められたことはなかったな。私は褒められるべき成績取ったことないから、あんたの言ってることが理解しにくいけどね。この辺の千秋のセリフは本当のことなのかな。春樹と境遇を重ね合わせるために演技してるってことはない？うちの大学受かってるくせに。あれは奇跡だった。うん、あの時だけは絶賛されてもよかったな。ちょうど家がそれどころじゃなくなってたけど。ま、そんなこんなで最初のイベントだけはほとんど同じだったけど、そこからの分岐が結構違うんだな、俺たち。俺たちは境遇だけほとんど同じなのに、親に抱いている感情だってあまり変わらないのに、相手との距離感があまりにも違いすぎた。それでも結果だけはそんなに変わってないのが笑えるよね。そこが笑いどころなのか、判断に苦しむけどな。けど泉の言う通り、近かろうが遠かろうが、その距離が適度でなかったら結局同じことなんだなって。春樹はさ、どっちがいい？近すぎる距離と
遠すぎる距離のさ。その2つは究極の選択だろう。それにしても、でもさ、ほどほどがいいなんて、なんか人間として小さい発言っぽくない？生まれた時から俺は小さいんだよ。だから地道にやっていくしかなかったの。岡山のボンボンのくせに。今更ながらに思い知る。今日は喋りすぎたって。それだけは話すんじゃなかった。ネタにするのは月1回までにしとけよ。全面禁止にしないんだ。守れない目標設定なんてするだけ無駄だ。だってしょうがないじゃないか。恩情に感謝すべきか、過小評価を怒るべきか。人に感謝なんかしたことないくせに。今俺の目の前にいるやつが、ベッドに横たわりずっと俺の方ばかり見つめてるやつが、自分のこと喋りすぎるんだから。ならお望み通り怒る。春樹ってひどい男。ひどい人間といえ、お前に男っぽい悪さをした記憶はない。家族のこととか何一つ隠さずバラされたら、少しは不公平感をなくそうって配慮してしまうのが俺だから。この辺がね、この辺が千秋の駆け引きな気がするんだよな。つまりこれからするんだ。おやすみ。俺次の日に何も予定がなくても6時半には起きるから。ついでに人を寝かせておくような思いやりもないから。そういえば最後に自分のこと話したのいつだっけ。私ここ数年6時台に起きたことないよ。小学生以来のラジオ体操だってできるぞ。よかったな。じゃあ、ちょっと待ってて。あのさ、寝る前に確認。確かあいつに話して、だからあの子に秘密にできるわけなくて。なんだよもう、俺半分寝かけてたのに。寝つき良すぎだよそれって。10秒以内に話せ。そろそろ意識が閉じる。あのさ、レポート終わっちゃったけど、私がここに来てもいい理由なくなっちゃったけど。ああ、また3年前か。でもまた遊びに来てもいい？今度はちゃんと帰れよ。俺あの年にどれだけの画期的な出来事を置いてきたんだろうな。うん、帰る。始発までには帰っちゃう。それは帰るとは言わないな。やっぱ来るなお前。あの時に散らばってしまった思いのかけら、いつか拾い集めることできるんだろうか。結局あんなに偉そうに言っておきながら、俺と泉が目覚めたのはそろそろ正午になろうとしてた頃だった。だってあいつの寝る前に確認が、いつの間にか子供の頃の思い出話とか尽きない話題にシフトしてしまっていたから。俺が泉の寝息をようやく確認して目を閉じた時、冬の空のくせにすっかり明るくなっていたから。俺のいつもの起床時間を過ぎていたから。泉はそれからも俺の部屋でダラダラと過ごし、俺の作った昼食を俺の分まで遠慮なく平らげ、結局部屋を出た頃には日は赤く染まりかけていた。せっかくの休日が泉のせいでなんとなくダラッと終わってしまった。別れ際あいつがにっこりと笑っていった貴重な無駄だったねという一言を、俺はいつか実感することができるのかな。ああ母さん、昨日着信くれたでしょ。何？これは追加シーンだよな。マジかよ、普通に母親と電話してんじゃねえか。今南末次にいるから、そっち着くのは1時間後くらいかな。うん、わかった。1時間後、いつものとこで待ち合わせね。めっちゃ仲良さそうですけど。にしても何？外で夕飯おごってくれるなんて珍しいじゃん。何かいいことでもあったの？私？ああ、私は…あ、そうだ。母さん、ありがとね。うまいことネタになってくれて。やっぱり全部嘘だったんだな、あれは。春樹に付け入るための嘘だったってことでしょう。
何考えてんでしょうね千秋、本当に。皆さんおはようございます。はい、ということで今回はこの辺にしておきたいと思います。いやー、千秋の裏事情が徐々に分かりつつあるわけなんだけど、ほんとひどいよね。演技の役作りのために春樹に近づいていて、それ以外のことは本当に何でもいいって感じだもんな。春樹との関係が一体どうなっていくのか、千秋ノーマルエンドでは見られなかった千秋とのラストがどうなるかだよな。そのあたりを楽しみにこの先続けていきたいと思います。じゃあ今回はこの辺で。この動画を面白いと思っていただけたら、チャンネル登録と高評価ボタンを押していってください。また皆様からのコメントが励みになります。ぜひよろしくお願いします。ではでは、お疲れ様でした。